はい、プライベートマッチ1000人と一緒にやっていきましょうということでございます。さあ1対1だぜ、縄張りバトル。はい、1対1の縄張りバトル、ショッツル鉱山行くぜ。これ1対1ってすごい戦いだよ ね出会わらずに戦っていくか、出会って戦うのを倒していくか。本当だよね。まずは地元を、今ルッキーさんと縄張りバトルか。そう、 LINE でつながりながら喋りながら1対1でやっておりますけども、はい、やっておりますけども、1対1っていうね、特殊な環境だよね。面白くないだろう、その地味な動画ないよね。いや、俺は隠れてますよ。なんと、なんだって、見つけるしかねえな。さあ、とりあえずスペシャルをね、イカトルネード打ち込んでおきまして、ちょっと後ろに危ねえ、危ねえ。あれ、今、ちょっとリアルタイムで塗られてるところに向かって打ったんだけど、ダメか、倒せない。あそこ見てるからね。さあ、とりあえずもうね、そうか、サブ画面見てんだね。そう、とりあえず塗るだけ塗りますよ、私は。勝ちますよ、ガチで勝ちに行きますよ。どうだ、ボルッキーさんと戦ったりしませんよ、私。なんとなんと戦わないだと。ダメ、ちょっと俺攻めちゃうぞ、攻めちゃうぜ。やばいよっしゃ、ちょうどスペシャル打ってた瞬間にやられた。ったぜ、塗り返してやる。このロスはでかいぞ、塗り返してやる。このロスはでかい、やばい。ちょっとね、うちにはね、ちょっとね、サブビーコンみたいな子がいるから、ね、そっか、やばい、今、ルッキーさん、いや、あんまり喋らせないようにはしてるんだけど、夫婦で戦ってる、もしかして、あれじゃないですか、奥さんの方が、ね、あの、ゲームパッドの画面見て、指示してたりとかしないでしょ、してたりする、ちょっとそれ、でもね、俺もサブ画面見れないんだよね。まだそこまで慣れてないんで、ね、反対とかって声、そう、反対反対とかってね、ナビしてくれるんだけど、ああとか言われるし、違う、1対1なんだから、帰るって言って、どっか行っちゃった。どっか行っちゃったので、本当の1対1だよ、ここから。よっしゃ、行くぜ。スペシャルたまったら、もうガンガン使っていこう。この辺か。うわ、まただよ、またスペシャルしてるときに。よし、これは今適当に当てたんだよ。そう。まあ今いないからね、よね。ちょうどスペシャル打ってる時にさ、やられるんだもん。あ、ちなみに今、ルッキーさん、そこで撮影はあの部屋ですか？あ、そう、ね、YouTube 部屋っていうのをね、作って、そこで今撮影してみた。おっと、今なんか見えた。やばい。いや、綺麗になった？結構ね、綺麗になった。お、今もう、撮影には全然大丈夫。あ、本当に？本当。じゃあ、また今度遊びに行かせてもらわないかな。そうだね。よし、スペシャル溜まった。今度はやばいよ。やばい。オッケー。ちょっと道を作っといて逃げつつ。ルッキーさん、どこに？あ、違うな。塗りに使ったな。あ、やばい。直接対決。相打ち。まあ、相打ち。俺、復活時間短縮だからすぐ復活する。しかも、プロモデル RG 両方も一緒じゃねえか。本当に一緒だった。一緒だった。あ、そう、あれでも、あれか。あ、MG の方、銀色の方。今ね、あ、違う。俺、ごめん、違うな。違うんかい。終わってた。あー、よし。どっち？ボコボコじゃないか。うわー、これいい勝負なんじゃない？これは無理だろう。よっしゃー、勝った。いい勝負でもなんでもないよ。やったね。俺、プロモデルはやっぱ塗りだからね。そうだね。こっち、うちので、ね、なんだっけな、これ。なんか、デュアルスイーパーか。あ、はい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 。あの、二つ塗ってるやつか。もう一戦にしましょうか。はい。じゃあ、何いきます？何行こうかね。えーと、タッグマッチっていうのは？はいはい、はい。あと二人、なんか違うところのタッグの人たちと一緒になって、ガチでうちらが味方同士ですよってやつ。なるほど。それいいね。じゃあ次はフレンド合流タッグマッチやっていきましょう。タッグを作る。はい、フレンド合流。でも結構人数入ってたよね。うん。さあ今度は味方でございます、ルッキーさんと。はい。ガチですね。紫チームなのかな。行きましょう。ガチここ？なんだこれ。ガチここだね。ここだね。うん。ここですね。はい、了解。行きましょう。じゃあ行きましょう。さあ千人と残り二人。ですね、初見の方ですね。グレッグさん、まあ、もちろん初見の方ですけど。そうですね。行きます。やべ、狙われてる後ろから。よし。色が結構青系統の色だから、塗り色が。あ、本当だ。さあ行こう。俺が持っていっちゃうぜ。ガチ。あ、千人が持った。でもすごい失ってる。失ってるじゃないか。倒そうと思ったのに。よし。叩きは打ってやるぜ。危ない。一瞬しか取れない。危ない。しかも足元狙われてる。ああ。行くぜ。
足取られる。あ、でもそんなにそんなに進んでないよここ。いけるいける。あ、いた、敵がいた。あれあれ、どっから行こうかな。なんかすっげえ自陣を塗ってる人がいるんだけど。やばい、違うルールなんじゃない、もしかして一人だけ。あの、だけ俺と同じパターン。一人だけ勘違いしてるパターン。よくあるパターンね。よしよし、倒した。あ、でも、あ、味方が倒してる。ここは爆発させられた。あ、ドキさん、やばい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 。インクがない、インクが。くっそ、倒したけど違う人でやられた。みんな突っ込んじゃった。みんな突っ込んじゃったよ。多分うちらが2人とも B- だから多分同じぐらいのレベルの人なんだとは思うんですけどね。あ、なるほど、違うのかな、そういうことだね。わかんないけど、はいはいはい、そういうあれなんじゃないのかなと思うんだけど、あれどこに行ったか、ルギさんいた。あ、本当だ、仙人がいた。あー、くっそ、やられた。どこだどこだどこだ。マキナミさん、マキナミさん。あー、やばい、囲まれた。マリさんかな、ちくしょー。囲まれたけど、ホコが見当たらないぞ。ホコ、自陣に。やばいやばい。ホコは、あー、結構来ちゃってるね。自陣の網が張ってあるとか、ね、網のところか。了解。あ、ここだね。今俺が持ってる。今、セミが持ってる。了解。俺がサポートします。あ、1ミリでも前に行けなかった。うわー。サポートしますとか言いながら。厳しい。厳しい。今ちょうど真ん中あったんじゃない？了解。あったあった。これでも、あ、やばい。4人味方になってラインやったら、ラインってか喋りながらやったら面白そうです。あ、やべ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 、うんうんうん、うわー。作戦伝えられて。そうだね、まあ、どっちから回るぜとか、まあ、俺に作戦もクソもないんだけどさ。そうそうそう、作戦を理解する時に、ね、そうそうそう、作戦を遂行できる能力と作戦を立てる立案する能力が何もない。あー、やばい、向こうチームでやっぱちゃんと動いてるね。もしかして4人タッグなのかな、もしかして。あー、クソかもしんない。ポイさん、結構囲んで、ちゃんとね、囲んできてる、ね、あ、みんなでうちだから、ね、そうそうそう、バラバラ、みんなバラバラ、結構バラバラで。さあ、奪われたぞ。ちょっと待って、やばいよ。うわ、危ねえ。あー、やばい。うわうわうわ、ホコにやられた。あ、ホコじゃないのか、ローラーみたいなのに、ね、あれちょっと倒せない、止められないんだよ。やばいやばい。あ、でも防いだ、一応倒してる。あ、この人が強いな。巻き込め、よし。そしてまた俺が持ってしまうんだよね。よし、行こう。道は作るぜ。ありがとう。道は作るぜ。頼んだぜ。よいしょ。センキューセンキュー。これは、でもどっから行くんだ、こっちか。あ、やべやべ、敵が。ここの辺から敵が出てくる。あー、クソ、失ったけど、倒したけど、ちょっと遅かったな。やばい。あー、しまった。なんか敵の前に突っ込んじゃった。あ、でもちょっと進んだか。ちょっと進んだけど。これでも味方同士も面白いですね、喋りながらだと。味方だと、うん、面白い面白い。同じ立場で味方の立場。あれ、やられた、隠れてたのに。あ、やばい、何これ、ポイさんに。まず自陣の近くにいるの。やばい、今結構持ってこられてる。あ、本当だ、また今金網の近くまで来られてますね。やばいやばい、早い。うわ、くっそー、止めたと思ったんだけどな。また巻き海さんにやられてしまった。やばいぞやばいぞやばいぞ、結構持ってこられてるぞ。もう、あー、やばい、やべやべやべ、ゴールがもう目の前に。あ、もうゴール、もうゴール、ゴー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 、つえーつえーよ、この人たち。やばい、足元取られてる。ああ、やられてしまった。残念、これは厳しいな。さあ、結果はノックアウトされてしまいました。すごいよね、あの4人やばかったな。めちゃめちゃ連携取れてたよね。そう、ああ。やばい、じゃあ2人して 10キルされてるって。本当だ。デス数がやばい。いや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 、まだまだ修行が足りません。足りませんね。またまた後でやりましょうか。そうですね。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。こんな感じで本日は以上でございます。はい、以上でございます。それでは、皆さん、さようなら。